はーい、どうもどうも、岡島です。今日もこちら星のカービィトリプルデラックス遊んでいきましょう。今回は前回の続き、こちらからになりますね。レベル3オールドオデッセイ、こちらをクリアしていこうかと思います。それでは入っていきましょう。どんなマップかね。よく見ると人参っぽいのもあるね。はい、さあやってきました。ステージ1からやっていきましょう。だいたい一つのワールドレベルに5ステージあるかなって感じですね。さあ行きましょう。カービィです。今日もいつも通りかわいい。おー、奥から電車来てますね。よっしゃよっしゃ。これぶつかるんじゃない。おー、こえー、引かれる電車当たったら終わりかな。これなんだ。お、リーフ、初めて見た。動ける。なんかこれハリケーンに似てるね。ディスカバリーにもあったけど、ハリケーンっていう能力に似てる気がする。リーフね、へえ。面白い能力あるじゃん。あ、やばいやばいやばい。よし、ちょっと技確認しよっか。自然愛する木の葉の舞、華麗に狂いと切り裂くダンシング、ガードすればどこに行った。自然に溶け込むエコのやつ。うん、リーフカッターとリーフバリアはやりましたね。長押し離すもやった。ダッシュ B でリーフダンス、大体わかった。おー、こうなるんだ、隠れると。へえ、へい。でさらにこうやってこうすると、おお、手裏剣みたいになるんだ。おお、なるほど、大体わかった。にゃんじゃこりゃ。え、これ敵？あ、じゃあこのリーフバリア使えるね。リーフバリア強くない？ほい。おお、動けるっていうのがまたいいね。めっちゃ行くけど、行きするけど。なんだろ、この電車。あ、下になんかあるやん。行けた。こういったところもあったんだ。ちょっと、気をつけていく必要がありそうですね。よいしょと。へい。ポーン。さて、次は？あ、これ奥に行くんだ。はい。あ、これボタン押すんだね。緑色の大砲はボタンを押す必要があります。それ以外は何もしなくていい。いて。え、どっちに行くかってこと？あ、ワンアップの方が良くない？はい、ほい。あ、斜めに飛ぶんかい。うわー、斜めに飛ぶんかー。そしてあとは勝手に行っちゃうから、もう何もできなかった向きちょっと難しいね。ちゃんと確認しとかな。あ、奥から攻撃しに来ております。しかし私にはこれの技がある。リーフ強くね？リーフめっちゃ強いじゃん。いてー。あ、リーフ待ってー。あぶねーこんな強いっすね。コピー能力手放すわけにはいきませんからね。あ、あ、ナイスお肉。前回結構やられた。2回やられたからさ、体力もちょっと気にしていきましょう。今回台風、あ、ちょっと待って、ストーン。ストーンか。よし。あれ、リーフになっちゃった。あれ、ストーン欲しかったんだけどな。なんかストーンって今作初めて見た気がするな。で、そういう時はね、使う率が高いんだよね、能力。ここストーンで滑っていくと楽だったかもしれない。あ、これなんか下にある？あ、ない、ないパターンね。あ、列車来ております。逃げます。わ、これ、あ、いける。え、なんもないの？なんもないんかーい。ち、ここで集めるサンストーンは、今回ちょっと画面変えたんだけど、左下にありますね。3個あるそうです。3個あるんだね。これ左なんかありそうじゃね？あ、なんもないんか。これ今思った。上飛べばよくね。上飛んでいきゃ別に待つ必要ないじゃん。え？これ何？あー！これはビッグバンですね。カービィがね、すっごい滑るようになります。変身！うおー！列車滑るん？もしかして。ちょっと吸ってみよっか。来た。ふいー。おーおーおお、吸えてる吸えてる。え、なんかコピー能力あるかなって思ったけど、ないんか。じゃあ別にスルーでいいか。あ、ちょっと待って、これ使うんじゃない？え、株？吸えないな。あ、吸えた吸えた吸えた。吸いながら動くんだ。え、また生えてきた。2匹目。3つ目。あ、3つやっても何もないならさ、ここじゃないってことか。当たりと外れありそうだね。え、色が違う。
こうやって吸うと出てくると。2個目。あれ、なんもないね。え、わかんない。どういう風になってんだろう。あ、これ下いけるじゃん。あー、キーホルダーはいらん。あれ、サンストーン絶対あんなかあるよね。この岩とかがね、謎なんだよな。こうやって吸って、出して、あ、あー、わかった。あ、ちょっと待って、鍵。おー、すげえタイミング。え、鍵じゃない。サンストーンやった。ちょっと待って、鍵はどっかにあるはず。だから、引っこ抜いて、この岩にぶつけるんだ。当たれ。うい。あー、外れ。外れ。ってことは、片方のやつもいるんだろうな。あー、この岩なんだろうって思ったんだけどね。ちょっと思いつかんかった。よし。あれ？鍵がない。鍵が出てくるもんかと思ったけど、違うんか。鍵持ってます？持ってもないですね。これどうやって入る？入れないんだよね。奥か？はい。奥かい。普通に奥だったわ。じゃあこれで開けましょう。はい。あ、ちょっと待って、左下見て。真ん中ゲットしてるから、一番のやつ、ないじゃん。どっか見逃してる。ショック。あ、これさ、もう一個いけるんやない？よし、来たー。これがどこに来るかよ。三つ目だったらもうあれだな。取り逃してますね。あ、取り逃してますね。どこ取り逃したんだろう。初めの方取り逃したらしいですね、これ。はい、吸って吸って、はい、シュート、ナイスシュート。さあ、行きましょう。しょっぱな取り逃すとなんか嫌だな。え？泣いてる。これぶつけろってことかな？いて。大変やな。うっす。相手吸えばよくない？こんなでっかい大根あるなら。あ、ハゲた。食べよう。食べれるんじゃない？どっちが行く？こっち？じゃあ、こうやって吸って、こうやって、はい。登場した瞬間にやられる。え、次どっち来る？これ、どっち現れるかわからんけど。まあ、こっちでいいかな。ほい。あー、そっちか。お、動いてる動いてる。なるほどね。次のやつ動くんだ。あ、やべ、そっちか。じゃあ、もう一回こっちに吸って、はい。いけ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 。あく。よけた。あ、よしよし。ナイス！あ。お、ちょっと待って。これゴールじゃねえか。ゴールも掘り落とす必要があんのか。あ、なんもなさそう。じゃあ、ゴールしよう。いやー、一個取り逃しましたね。まあ、取り逃してもね、クリアできますのでね。さあ、ゴールゲームやっていきましょう。最近、ちょっと調子が悪いゴールゲーム。はい！わー。わー、ごめんな。おっとっとってなってる。かわいいや。7ってなんかもらえたっけ？何ももらえんのか。イエーイ。じゃあ次ですね。ステージ2行ってきましょう。リーフ状態でいけるからなんかいい気がするぞ。リーフ強いもん。さあ行きましょう。お、ファイターか。まあ別にファイターいなくてもいいっしょ。このリーフ気に入ったわ。うい。これなんか下ある？あ、なさそう。ニードルか。ニードル。まあ、カービィは別に落ちたとしてもね、飛べばいいからね。あんまり気にしてないです、落下は。さてと。なんか奥から倒れそうなやつがありますね。グラグラしとる。こうして、こうして、はい。崩して。あ、なんもないんか。あ、途中なんかありそうです。わ、めっちゃ強いリーフ。あ、奥に行きます。はーい。あ、今度はこっちか。あ、当たった！うっそー！ちょっと見づらいね。さすがにこっちのね、目線だと。あれ？あれ吸えるっけ？あ、吸えた。飲んでもなんもないな。コピー能力なくなったね。しまった。リーフを逃したのは厄介だな。お、ちょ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 、危ねー。
おいおい、ワープスター。何、どこ運んでんだよ。あ、リーフじゃない。スパークだった。スパークちょっと使いづらいね、今作。別の能力あったら別の能力変えたいですね。はい、3DS 傾けます。よしよし。途中で、ああ、そういう系。はい。あれ、何もなかったな。鍵がありますけど。いて。鍵ね。こうやって取って、乗って、はい。針があるな。あ、よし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 。もうそのまま行っちゃえ。行っちゃえ行っちゃえ。へい。お、届いた。これ、鍵持ってるとパタパタできないからね。大変ないよ。お、これ手前に行くんじゃないの？手前に来ました。あ、アイス。はい。はい。なんかある？あ、あったあったあった。普通にサンストーンありました。これはちゃんと左端来ましたね。お、ストーンあるやん。ストーン使ったことないからストーン欲しいな。おー、スパークになっちまった。これ捨てたコピー能力ね、口元に来るのに大、なんか厄介ですね。新しい能力にしたいんだけど。あ、ちょっと待って、捨てる。ビーム、ビーム、ビーム。よし、今作初めてのビームです。まあ、ずっと前からね、ビームあるけど。うぃー。あー、かわいい。やっぱ使い慣れてるね、ビームは。どの作にもあるもんね。いて。ちょ、攻撃遅いな。やばい。ちょっと待って、ビーム使いづらい。あ、体力がやばい。単純にここが難しいんかな。いて。入れ入れ入れ。よし。おー、やべえ、体力がやべえ。あ、ナイス、ワドルディ。アイテムゲット、プリンゲットしました。あります。いつでも使えます。今使いましょう。はい、使いました。で、アイテム選べますね。ってことは中ボスかな。多分中ボスですね。ビームでいきましょう、せっかくなので。よし、食べとこう。うらー、あれ全然効いてねえ。おらー、よいしょと。おー、ジャンプできるんかい。はい。痛い。ちょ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 。逃げろ。ビーム。うい。とりあえず、このハンマーは近づかなければ大丈夫そう。うん。あ、奥に行っちゃった。手前来るかな。あ、そういう着方する。ビーム、パイ。逃げろー。おー、ファイアータック。よしよし、これでいける。あ、こっち結構ダメージ食らうな。こっちも食らうんじゃない。よし、倒した。では、いただきまーす。あれ？これで終わりじゃないんだ。なんか奥にあるんじゃね？なんもない。ありそうだけどなかったわ。ち。あ！これハンマーじゃないとゲットできないやつじゃん。でもストーンじゃないんだよなー。あ、よっしゃ、なんか歩きがした。あ、違う、サンストーンじゃないんかい。いや、歩きはしたんだけどね。違った、キーホルダーだった。コレクション要素なんですよね。ふい。これどっち倒れるん。おお、へいへい、グラグラボン。かわいしゃ。はい、グラグラグラボン。で、これなんだ？お、後ろから来てた。あれ？上なんか行けるぞ、ここ。あ、違うわ、行けねえわ。よいしょっと、いて。他行けるところは？グラグラグラ。ボン。上には、あ、上はこの、こいつがあった場所か。あ、あ、やばいやばいやばい、宝箱、宝箱。ああ絶対あれサンストーンじゃん。やべえ、崩してしまった。あー、あー、やっちまった。もうどうしようもできん。ゴールだ。あ、でもやっぱサンストーン逃してんな、今回。なんかだんだん難しくなってきた。一個はさ、最後私が宝箱潰したから、あれだと思うんだけど。あれ？他のがわかんないな。
真ん中あたりのやつかな。どこにあったんだろう。また逃しちゃった。足りるかな。全部を集める必要ないけどさ、足りない可能性あるね。今のところ2個しかゲットしてないからね。ではステージ3やっていきましょう。体力も危ないね。さあいけるかな。お疲れ気味のカービィちゃん、頑張ってもらいましょう。こうしてここ行って、まあダメージ入るわけじゃないけんいいか。ここ、おおおおおお、こんな感じか。でこうやって、あで、その青いのは崩れないんか。はい、こんな感じでやっていくと。こっちだな。ここでキープ。角度が難しいぞ。ここ全然星ゲットできねー。はい、あとは自動に行く感じか。さあ体力が厳しいカービィちゃん。でもあ、スパイダーいるんだ。スパイダーってどんな能力だったっけ。よいしょと、奥に行ってと。カッターか。カッターもね、能力的に使う場面はあったりするけど大丈夫かな。あ、スイカー、うまうま。うん、でももうちょっと体力欲しいですね。足りないっすね。おお、カッターカッターカッター、めっちゃ飛ばせるやん。え、そう考えてカッター強いね。こっち向けで攻撃できるんだ。え、こっちかな。手前なんもなかったもんね。よし、ん、これなんだ。え、なにこれ、なんかもらった。あ、奥まで届いてるんだこの棒。すげえ、長え。はい、じゃあ奥もねちょっと見ながら行きましょう。へい、こんな感じか。めっちゃ長い棒持ってんね。カービィ力持ちだね。いっぱい食べるしね、強くなったんだな。あれ届かない。よし、行った。え、でも壊したところで何もなさそうだな今の。これも壊していいかな。ふい、ジャンプ。そしてここもジャンプ。うん、また宝箱をね落とさないようにしないとね。いってー、何やっとんだ。ほい、あ、やべ、吸えないんか今。これはあのスイッチを踏んで、あ、来た来た来た、サンストと食べ物も来た。ふー、うまうま。体力結構回復したね。じゃあこれ捨ててと。あれ捨てれない。あ、捨てれた。お次はあ、ストーンじゃん。やっとストーンなれた。へい。もういきなりマッチョが出てきた。え、マッチョってレアじゃないの。あ、違うんだ。せーの、ふい。普通の岩、ドツドツン。あ、よかったね、ストーン。やっぱ使うわ。よっしゃ、よっしゃ。なんかある、プリンある。よし。もうちょい体力マックスになりますね。ファイヤーは、まあ使わないでしょう。へい。ストーン、スイーツ、ストーン、バーン、ハイドー。はい。またこれになって、スイー、バーン、バーン。これ楽だね。やばいやばいやばい、落ちろ落ちろ落ちろ、危ねえ。あ、これどうやって壊せばいいんだ。ちょ、捨てて。これリーフじゃなかったっけ、そういえば。あ、これコピーしづら、むず。あー、リーフやられちった。あ、ファイヤーがいるならファイヤー、あっちあっちゅい、ただでさえ夏で暑いんだからやめな。あ、パン、パンが2つでパンチュー。怖っ。これ確か一撃でやられるやつだっけ。燃やしとこう、怖いし。下に行くと、あれ下行けないじゃんこれ。どうやって行くんだろう。あれ下行けない。ん、下どうやって行くんだろうな。あ、これもしかしてこれ壊せる。壊せないか。先行ったらわかるかな。危ない。あ、食われた。やばいやばいやばい、死ぬ。ああ、よかった。ボタン連打で助かる系か。でもまずいぞ、この。よし、ベルになりました。なんとかね、回復手段を見つけないとやばい。あ、来た。危ねえ。
あぶね、プリンがなければ死んでいた。で、手前に移動と。手前に移動したところで何もないしな。はい、移動しましょう。あー、ゴールだ。うわ、また1個じゃん。またストーン1個しかないじゃん。むずくなりすぎじゃない？で、はい。ちょっと早めに押しました。早すぎたかな？でもまあいいでしょう。これ回復したいと忘れるしね。はい。ででん。あ、来た。これね。体力回復。で、次が4つ目か。いや、マジで全然集まってないじゃん。これ全部で16個いるんか、このステージ。で、次が3個。ああ、じゃあやり直す必要あるかもしれないね。さ、ベルの状態、体力も結構。危ねえ、落ちる、上に行くんかい。あ、バード。あ、バード消えた。コピーの捨てたのに今。パラソルか。で、スピアかな、あれ。来た。よし、スピアになりました。ま、何のコピー能力ないよりかはいいでしょう。うい。あー、スピアよりソードの方が使いやすいな。多分、スピアの方が射程距離が長いんだろうね。スペシャル？スペシャルだ。無敵状態です。おらおら、かかっておいで。遊ぶ一緒に。なんかありそう。食べ物。見つけた。こういう隠し方してあるんだ。これちょっと気づかんわ。じゃあ今までもこういうやつがあったんだね。あー、見直す必要あるな。動画編集しよったら見つかるかもしれないね。よいしょと。さ、上にふわふわ行っての、向こうにはアーチャーじゃなくてスナイパーか。スナイパーだったりカッターだったりが攻撃してきますね。ゴムとかもこっちまで投げれるの？厄介だな。でもずっとこっち行けばいいんか。はい。では基本こっち側行って。ワープスト？あれ？奥行かないの？ワープしちゃった。奥のゾーン行くかなと思ったけど、行かないんだ。コースちょっと見ながら行きます。あ、バイバイしてくれてる。ありがとう。かわいいね。はい。はい。ここ私何も操作できんよね。えらい変なとこ行ったけど。うわ、だいぶ変わったね。風が吹いてますね。戻れなくない？あ、ギリギリ。戻れはしないけど、遅くはできるね。なるほどね。ちょっと遅めに行って、あれ、なんだっけ。サンストーンがないか確認しながら行こう。あ。しまった。あれには入る必要があるみたいですね。オッケー。はい、これに入ります。また同じ感じかな？ゆっくりゆっくり。ふい。ゆっくりするとな、攻撃当たるな。で、手前に来てと。ストーンないね。あ、怪しいのあった。怪しいのじゃねえわ。あっち行く必要あるんだ。はい、入ります。体力がちょっとやばくなりましたね。うわー、大変そう、ここ。で、ここに入る必要はあるけど、サンストーンそっちになるんか。とりあえず2個にはなった。3個ゲットできないね。あー、やっぱこれが精一杯か。真ん中は途中逃してますね。へい。はい、これと。真ん中ね。見つかりませんけども。さあ、ゴールゲームやっていきましょう。早め。あ、完璧来た。て、て、て。はい、ゴール完璧。てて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 。よっしゃー、できたー。体力回復。イエーイ。この頃からもう喋るんだね、カービィ。ステージ5、ステージ6で終わりか。さあ、ステージをやっていこう。寒そう。雪降ってきたね。さっきワープスターで移動したもんね。うわ、スキー楽しんでた。楽しんでるとこ飲んじゃった。あ、サーカスはいらねえ。これ使いづらいんだよ。
すごい使いづらいんだよな。めっちゃ好きで楽しんでる。あ、でもなんか、いけるか？よしよしよし。これ炎で溶かす必要があるんだね、氷。まさか凍ってることないよね。サンストーン。サンストーン凍ってる可能性あるとしたらこれ、うおー、危ね。このまま行った方が良さそう。お、マトルディ手振ってくれてるってことは、これはそろそろ中ボスが来るぞってことかな。じゃあコピー能力変えたい。あ、来るわ、これ。槍しかない。じゃあ槍にするか。さあ、中ボス来い。お、来た来た。わあ、滑る。よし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 。お、結構攻撃。やっべ。連打中は動きが悪いね。あ、一度攻撃始めたらなかなか変えれない。その分強いんかな。攻撃力高いもん。ほら、えらい相手減るね。いて。えい。はい。やべえ、これどっちだ？あ、ファイヤーできた。よかった。これ下なんかある？ないね。とりあえず通して、あー、ここだ。あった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 。怪しいところあった。滑るけど。気をつけて。届く？届かないんか。え？カレーライス？うわー、マジか。カレーライスか。微妙だな。上は？なんちゃこりゃ。なんかすごいお星様ゲットしたけど。じゃあ移動しましょう。お、これ炎いるじゃん。火つけて。え、そういう移動の仕方？間に合う？これ。めっちゃ連打してるけど。あ、入れ。うわー、失敗したー。じゃあやり直します。これさ、普通に飛んだ方が早くね？微妙？あ、うわ、高さ制限あったし。カービィって、決まってんだね、飛べるところ、高さ。じゃあもう一回直そう。だからちゃんとね、ここ燃やして、これでいかないとダメなんだ。ここ連打すればいいだけなので、別にいいかな。で、ここが時間かかるけど、はい、入って。バカーン。移動しました。予想通りありました。これ、溶かすの失敗したらダメなので、ちゃんと上から丁寧に行きましょう。はい。あ、この面4つあるんだね、こいつ。ちゃんと左端に待ってくれました。さあ、進んでいきまーす。おー、危ねー。え、なんか、え？なんか嫌な予感がするぞ、奥側。あれ、宝箱潰れん？あ、なんか潰れた気がする。なんか潰れたでしょ、今。宝箱潰れたんじゃない？あー、マジかー。多分サンストン1個逃したわー。やめろ。あ、鍵持ってる人がいる。ちょ待って、ちょ待って。どうすればいいんだ、あれ。よし。体当たりしたけどいいんか、それで。はい。ほい。これ何？三つ目じゃったりしない？三つ目嫌よ。二つ目で入りな。あ、二つ目だったよ、よかったー。逃したわけじゃなかったー。ふう、これ奥は何もない。よしよしよし。丁寧に丁寧に行きましょう。さ、お次は、奥はなんか何もないね。ってことは手、あ、ビッグバンじゃないですか。ビッグバンちょっと苦手なんだよな。いっぱい滑るやつですね。何をするんだい、今回は。雪しかないよ、この辺。へい。煙？蜃気楼？あ、こういうのも滑るんだね。さすがカービィ。スタートどうなる？な、これ顔組み立てるんやない？あったあったあった。あ、届かんね。ってことは、上から吸えばいいかな？上から吸って、落としてあげればいいかな。こう吸うやん。パコーンって、よかった。割れなくてよかった。バキって割れたらどうしようと思ったけど、大丈夫そうだ。で、こうやって転がして、はい。顔にすると、かわいい動きするじゃないですか。プレゼントは？え？サンストーンじゃないんかい。
嘘マジで、いやー嘘そんなバカな、またもう一体おるんかな、よいしょと、もう一体いるなら、あ、やっぱいるわ、今のはチュートリアルみたいなもん。わ、これ解けるやつだね、このタイミングで吸えばいいんか。ちょ、一旦待ってと、この後に行きましょう、一気に来い、やばいやばい、溶ける、ちょっと溶けたもっと後ろから吸えばよかったんか、これでちょっと溶けたけどストーンくれるんじゃないのかな。はい、プレゼントプレゼント、ほら、違う食べ物だ、溶けたけん、もう一匹いるんかな、よし、ちょっと上行ってと、もう一匹いそうだね、だったら、雪玉、ちょっと先見ていきましょう、あーはいはい、初めにこっちしとかんとダメなやつ、はいはいはい、わかったわかったわかった、そういうことね、忙しいぞ、では吸いましょう、この辺からいける？いけるいけるいける、あー、この距離だといけない、この距離ならいける、うわー難しいね、次の次が難しいんだよな、よし準備完了、これ下いける？あー下いけるね、今だ、やばいやばい、あー溶けた、終わった、また復活してないかな、あー復活してないわ、あー終わった、あーごめんな、私は納得は、はいいやー、あ、ここにもあるね、え、どっちだ、女の子っぽいな、こっちの方が可愛いの好きそう、よし揃えてあげましょう、ほい、これでいこう、あ、これ2人揃えないとダメなパターンかな、ジェントルメン、ジェントルマン、雪だるま、おいでー、オッケー、なんか斜めってないあ、直した、さあ何をくれるんだい君は、お、ほい、あ、来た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 、これは何個目なんだい、3つ目だったらいいけどな、違うんだろうな、あ、3つ目だ、ってことは取り逃していない、え、じゃああの炎のやつは何だったんだ、私が失敗したやつ、あれ何くれる予定だったんだろう、え、かわいそう、え、めっちゃかわいそうなことしたんだけど、これさ、次あのやっぱり3匹の子豚になってる、え、これ吸わないとダメ、吸わないとダメっぽい、進めないもんね、宝箱これも取っていく、あれーサーストーン、次レンガの家で吸えないってことじゃないの、あれレンガの家は、あ、逃げた、ピョンピョンピョン、どこ行くの、ついていけばいいかな、よいしょ、お、すげえ家になったね、すげえ、あ、わかった、あの木のところぶつけろってことね、はい家のレベルがすごい、はい、吸って、はい、うん、簡単だな、なんでそこだけ気にしたのかなちょっと甘かったね、あー、早っ、はい、うわー、これ先読みせんとダメだね、こうやって、はい、おー、かわされた、で、はい、うわー、邪魔されたミサイルに、最後だけ難しいじゃないか、入ったー、あー最後大変だったね、バン、カービィひでー、なんてひどいやつなんだカービィこれはひどいな、
はい。じゃあ、ゴールゲームやっていきましょう。で、で、はい。あー、惜しいね。カービィ飛べ。飛ぶんだ、カービィ。君ならいける。よし。いけ。いけ。いけ。オーケー。よくやった。ここはフルコンプリートできましたね。やっぱ気をつけていけばなんとはなるっぽい。ゲームに集中しすぎるとあれかもしれない。ちゃんとコースの隅々まで見る必要がありますね。はーい。で、次が7個あればいいんだって。ある ?7 個。あ、足りた。足りましたね。結構ギリギリだったんじゃないの?ぴったりだかな?もしかしたら。サンストの力でボスへの道が開かれた。じゃあ、ボスまでやって終わりにしよっか。あ、10個あったんだ。あ、余裕だったね。さあ、ボスやってきたぜ。どんなボスだい?ありがとう。あ、ででで。どの武器がいい?あ、リーフがあるじゃん。リーフにしよっかな。今回初めて登場したのでね。リーフ強いしね。トゥトゥルン。待ってー。カビが来たぞ。デデデを返せってよ。ずっとデデデあの状態なん。かわいそう。え?あー!よくいるキャラクターじゃないですか。クラウディだっけ?雲のキャラクターですね。はい。クラッコだった。全然違った。惜しいけど。あ、ビーム。そうそう、ビーム出すんよ。やばい。ああ、無敵じゃねえな、やっぱり。これいいね。うおー、避けれねえ。よし。あ、来る。これね。これ、どうやってここ、上行ける?あ、行けた。ういっ。で、こう来て、痛い。上の移動にもダメージ 入るんか。これ、これ、いけるでしょ。うい。あ、半分いった。これ連打でいける。目の色怖っ。さあ、どんな攻撃する?奥からの攻撃か?どうすればいいのそれ。雲がなくなった。あ、飛べばいい。高さを考えればいいのかな?しゃがめばいけるかなと思ったけど今、違った。なんかいろんなもん飛ばしてる。あ、食べ物あるやん。そしてさらに、これは向こうに移動できるってこと?おー、移動しないと死んでたってことかな。でもこれ私どうやって戻ってくるんだ?危ない!なんか奥で戦うの見づらいから嫌だな。お、当たってない?あ、ギリギリ当たらないところ。いいところおったね、私。あ、で、ここでまた移動できる。で、移動しないとやばい攻撃が来ると。はい。ほんとやばい攻撃やってんな。でもここ、隙めっちゃあるよ。あとちょっとで倒せそうだったから無理にやりすぎた。はい。倒したー。オッケー。踊っとこう。ウェーイ。あ。目だけになっちゃった。あ。ほい。てってるてるイエーイ成功クリアてってれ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 てめっちゃずれとったね私すげえずれてたさあボスクリアしましたおめでとうありがとうトゥントゥントゥンこれでまた新しいね、ところに行けるようになりますね。これで根っこがすげえ伸びるってことよね。こんな伸ばしていいのかね。次はなんか、遺跡的な?おぉ、神秘的な場所になります。次はレベル4の大陸へ進めるようになりましたので、次回からこちらやっていこうかと思います。レベル4、ワイルドワールド。それでは、また次回お会いしましょう。ならねー。